渡辺かなめさんです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。かなめさん、今度、はい、中村光子さんのコンサートのスペシャルゲストでございます。はい、ありがとうございます。8月22日ね、はい、角までございますが。そうです。はい、ぜひあの皆さんお越しください。中村光子さんすごいよ。はい、何がすごいかというとね、はい、もうお客様とステージの仕切りがない。ほう。ものすごくもう庶民的。はい、まあ、だからお客様ももうなんか一体になるんですよね。はい、そこで、まあ、いつも可愛がっていただいてるんですけどね、はい、プライベートでも「かなめちゃん、あんた最近ろくなもん食べてへんやろ」と「はい、コンビニばっかりです、駅弁当、うん、美味しいもん食べに行こう」言うてね、うん、あの美味しいもん食べさせてくれるんです。そうそう、はい、優しい方ですよ。何してもご飯食べさせてくれたら優しい、いい人だね。うん、そうですよね。そのことあるやろ。あります、あります、ね。やっぱりそういう人は忘れないですね。もう本当に3日間は絶対忘れないね。3日かかい。いやいや、本当に忘れないですね。 ありがたいですね、先輩にかわいがっていただけることは。でも中村光子さんね、渡辺かなめさんのこのショーって言ったらもう大体想像がつくけど、これはもう絶対いいショーですよ。そうですか。うん、あのぜひお越しください、はい、あのご招待します。ありがとうございます。8月22日角まで、はい、中村光子コンサート特別ゲスト渡辺かなめさん、ぜひお運びください。お待ちしてます。それでは今日の曲紹介を。はい、私の歌でございますけども、47年前に亡くなった自分の母の本当の実在や実像を歌わせたものです。はい、はい、歌わせていただきます。母は今でも心の港。どうぞどうぞ。一人が送ってくれた15の旅立ち別れの言葉そっと優しい微笑ながら夕日に染まった涙の雫今は故郷に今は故郷に心の港。ひらがなばかりのおふくろより読むたび身にしみまぶたを濡らす無事を祈ったこんぴら舞い一文字二文字噛みしめたけ瀬戸の海なり瀬戸の海なり母の声俺を見守る心